クールさや知的さ、そして爽やかな印象も与えるネイビー、オールシーズン使いやすいカラーなんですね。そこで今回はこちらのネイビーのサマーニットを使った初夏から真夏にかけたおすすめのコーディネートを紹介します。それではまず一コーデ目、ネイビーのサマーニットとグレーのスラックスというのはものすごく相性がいい組み合わせなんです。落ち着いた印象に加えてなおかつ洗練された印象を与えることができるので、30代以上の方にもおすすめの着こなしなんです。このようなね、ロング丈 T シャツって結構カジュアルな印象を与えることになるんですが、このような綺麗めアイテムの中に一つ加えるだけで、メリハリを加えるだけではなくてナチュラルに若見えさせることができるんですね。それでは次、ネイビーのサマーニットが重たいと感じる方はこのようなですね、白系のアイテムを取り入れるのがおすすめです。ちなみに今着用しているのはアイボリーカラーのバントカラーシャツです。このようにですね、シャツのボタンを開けて着用することでコーデにコントラストが生まれて、夏らしくメリハリのあるコーディネートに仕上がります。こちらは、パンツにですね、白を取り入れたシンプルな着こなしです。ネイビーと白の組み合わせは爽やかな印象を与えることができるので、より夏らしい印象を与えることができます。またね、過去にも紹介したことがありますが、このような白いパンツ、今季2020年のトレンドカラーとなっていますので、ぜひですね、チャレンジしてみてください。ちなみに、ホワイトって聞くと結構膝とか決めすぎた印象に見えやすいといったことがありますが、僕が今履いてるっていうパンツのように定番のシルエットのものなんですけども、ちょっとゆとりのあるものを選ぶとそのような印象を与えることがなくなります。このニットの特徴を簡単にお伝えすると、素材感としてはですね、綿を多く使った薄手のサマーニットで通気性がいいんですね。なので、ニットといえど夏でも快適に過ごすことができるんです。また、サラッとした生地感なので肌触りもものすごくいいんですね。着心地がいいので、快適に過ごすことができます。またね、洗えるニットなので夏場って、汗ばむ季節だと思うんですけれども、ご自宅で洗濯することができるので取り扱いとしてもものすごく楽なんです。ネイビーのニットはですね、大人っぽさとかクールさとか知的さを与えるだけではなくて、爽やかな印象も与えることができますので、気になった方はぜひですね、概要欄の URL からこちらのニットの詳細をご覧ください。こんな感じで毎日おしゃれに役立つ動画を配信しております。他の動画も気になった方は動画の下に設置してあるハッシュタグから関連動画もご覧ください。本日もご視聴いただきありがとうございました。こちらおすすめの動画です。ぜひですね、チェックしてみてください。